なんすか？ V スポのやつにね、もうこれでもかってね、殺されてんだよ。あ、あ、ごめんなさい。V スポ、僕はやめろって言いました、彼に。お前だけ？よし。やばい、やばい。やっていきまーす。意外とうまそうでしょ。オッケー、電話はジャスがくれんやって。働かしてください。本当にで、仕事します。本当にできんのかよ。あ、なんでもできます。もう一人でいるのが辛くて。なるほどね。竹の子さん、あやます。舞茸な。コーンもいただけるんですよ。なので今度スクラップを拾ったらすみれにください。あ、はい、わかります。スクラップですね。うん、はい、スキャップを拾ったら今やっとありつけた食料コーンで今ほら、肉もや、肉もやるよ、肉もやるよ。食えよ、ほら食え。もういいっすか。食え、うめえか。美味しいっす。コノン忘れんだよ、コノン忘れんだよ。分かったか、スタンミって言うから、俺働かしてください。オッケー、コノン忘れんな。オッケー、あ、スタンミさん働く。はい、ありがとうございます。俺にも下がいた、俺にも下がいたわ。まだまだこの世界で俺はやっていける。あ、あずさん、ちょっともう一回セーフゾーン戻るわ。仕事させてください。一人じゃ生きていけないです。舞茸、俺と一緒にいけるか。行こう。基本的に俺のなんか物資って人の舞茸、舞茸、舞茸。はい、はい、はい、僕です。舞茸、一緒に俺とラストしよう。あっ、そうそう、おい、はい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 。どうよ、逆襲は。逆襲ちょっとまだできてない。なんか復讐出るときにワンチャン釈迦さん助け呼ぶかもしれない。あ、手伝うよ。ありがとう、釈迦さん。あの、戦争代行をやしてるんで。わ、はい、かりました、読みますね。オッケー、メモった。電話番号ジャスが落とすから、いつかかけます。はい、じゃあ、うん、マイタさん行こう。戦争するんすか。いや、V スポの人たちちょっと、あの、ほふろうかなって思ってます。あ、全員やりましょうよ、全員やりましょう。全員やろうね、やっぱり。全員やりましょう。ちょっとあんなんで荒稼ぎしてるなんて、俺今裸なんすけど、マジ強くなったら全員当たるんで。家近いんすか。いや、もう一瞬あそこはね、巻いてくん、静かに静かに。あそこは、マジで危ない。殴っちゃいけないですか。あそこは危ない、はい、あそこの人たちは基本危ないから、近づかない方がいい。あれ一応、めっちゃ立派な家やん。俺めっちゃでかいっすよ、ね、めっちゃでかいやん。あれ俺んち。はいはいはい。でもすごいね、すごいじゃないですか。でっかい。わあ。屋根あるんすかこれ。いや、でも舞茸一応この家には入れない。舞茸一応家ここ、これ。え、ここのテストボックス使っていいってことですかね。そうそうそう、舞茸のために用意したから。ああ、はいはい。じゃあ外で、あ、じゃあ外で寝ろってことですね。そうそうそう。あ、でもとりあえずじゃあなんかそうっすよね。まあ、そう、最初から住めるなんて思ってませんでしたけど。そうね。じゃあ、やっぱ、今日初めましてだからさ。じゃあ、ね、ちょっとずつ気づいていこう。そうそう。家も、寝台も、お互いに気づいていこう。一瞬だけ家の中入れないですか。は？いや、ほんと、絵だけ飾りたくて、絵だけ。これ。オッケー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 。え、すっげえ。じゃあ壁際に貼りますか。そう、ここ俺たちのさ、スタートの地として。おお、すげえ、テンション上がんな。のし上がるぞ俺たちは。家だ、家になりました。この隙間はなんともならんの。これは埋まるのか。結局俺たち家作っちゃってんだけど、やばいな。ここで俺たち最強になるんすよ。なるな、なるな。寄ってくれてありがとうございます。バカにされてましたからね、本当に。惨めな姿で。ツイッターフォロワー10万でなんでこうなれる。マジの人格者引いたか、これ。
マジの人格者引いた可能性あるぞこれ。オッケー。おっと、こんにちは。何ですかこれ。え、ありがとうございます。え、もっと、え、取っていいよ。シリアルバー。あざす。だ、戦えないので。かわいい。どうぞどうぞ。え、誰かと一緒やってんの。 ありがとうございます。デカスさんとかとやってもらって。なるほど、戦える勢力ではまだないんですね。困ったらこの家の前に来てくださいね。はい、またね。まじゃよかったな。さみみやべ。これ行きますか。じゃあ行こう行こう。ちょっとずつ漁りながら行こうか。あれさ、何も持ってないかな。なんかさ、持ってそうだからさ、一回引いてさ、間違えましたってことにしない？あ、ごめんなさい、事故ですね。そう、全中で謝ろうぜ。行きましょう。ほら、引落ちたら本当にごめんなさい。すぐ撃ちます。俺すぐ撃ちますね。死んだね。なんか死ぬときさ、なんか言ってなかった。ああとか。俺さ、一回で死ぬと思ったんだよ。だから間違えますが通用すると思ったんだけどさ。マジ。やばい。いや、ほんとすいません。ほんとすいません。ほんと間違えました。あ、ちょっと、今、プレデター来ます。今、あ、ちょっと、あ、あれはよ。プレデター来ます。スタミさん、あら、うちの眉がなんか引かれたって言ってるけど、おったくかな。代表者、うちのリーダーなんですか。話が分かる人でお願いしますね。やばい、死ぬ、助けて。死んじゃいましたね。死んじゃいましたね。誰か死んでません？いや、これうちのリーダーの舞茸っす。間違って事故が起きちゃったんですけど、今回は今のは本当の事故が起こりましたね。目の前で。うさ耳の方はマジで申し訳ないけど、本当に間違いなんですよ。まあでも、間違いでね、なんとかなるんだったら、やっぱ世の中甘くないんですよ。なるほど。スタミさんが運転しました。マイタケ？僕運転してないです。僕はやめろって言いました、彼に。マイタケ？やめろとか関係ないですよ。怒ってしまったことが事実なんで。あ、そうっすね。こういうのって、どうやって解決するか知ってますか？スタミさん。何ですか？やばい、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 絶対喧嘩売れないんで、二度と喧嘩売れません、二度と。マジで、こう、一切喧嘩売れない。友好関係。友好関係、違う、間違いとはもう、この際言わない。けど、あれはごめんなさい。
まあ、ちょっとじゃあ結論から僕言わせてください。2回引かれました、はい、2回マユ、お前は黙ってろやっぱりね、こういうのってドンキホーテ彼氏何が面白いですか。ドンキホーテ彼氏来た。一回、もう仲直りします。一回仲直りで、必ず困った時に駆けつけるっていう約束するんで、今後はよろしくお願いします。よかったっす、ほんとお願いします。ほんとすいませんでした、今回は。すいませんでした。じゃあ、今回はこの感じで失礼します。ありがとうございました。お願い行こうか。マユ、ま、ドンキホーテ。ドンキホーテ。こうやって言ってくれた。なんで？ちょれ。ちょれ。ちょれ、あいつら。謝れば許してくれた。ちょ、あいつら。あいつら置いてって。いじめられてるし。やっぱさ、なんかドンキにいるカップル感出てたじゃん。お前黙っとらだけって。やっぱああいうね、男になっちゃダメだよ、マイテック。マイ、お前は黙っとれ。いや、で、言ってたよな。ま、あれね、ドアでキティのサンダル履いてるからさ、やっぱりああいう人って。あれになっちゃあかんよ、あれは。NPC いたら負けます、俺たち。絶対間違いないな。これやばいやつだ。あ、これやばいやつだ。これ、銃ないと絶対いけないっすよ、これ絶対。なんで俺たち銃持たんでこれ来たんだろうな。こんにちは。誰とやってるんですか。タイヤ。ミミちゃんです。 V スポの V スポか。お前 V スポか。なんすか。 V スポのやつにね、もうこれでもかってぐらい殺されてんだよ。あ、ごめんなさい。 V スポ、いや、すいません言い過ぎました。それ彼言い過ぎました。ごめんなさい。ごめんなさい。すいません。謝ります。ごめんなさい。そうですよね。ごめんなさい。ごめんなさい。閉まっていただければ。ちなみにスクラップ今何個持ってますか。これアサリに来たばっかでほぼゼロなんですよ。本当ですか。マジです、マジです。本当にマジです、マジです。エルパンチさん、俺のこと殺すといいことになるよ。うわ、どうねえねえねえ、仲良くしようよ。殺して奪うのは簡単なんで、これあげます。スクラップ、いや、これあげます。これで許してください。これつけて。また今度会った時に全然なんか渡せるもん渡しますよ。その時にはもう一回聞くんで。わかりました。じゃあ持ってないってなって、その代わりにそのうさ耳持ってなかったらこっちも何も出しませんよ。うさ耳持っといてくださいね。オンなんで。うん。つけていただかないと僕たちと。何するにもうさ耳絶対持ってね。その時な、何かしてる時に俺たちいるかもしれないよ。その時にウサ耳提示できるように持っててください、ね、ちなみにそのジャックハンマーに見えるやつ一回落としてもらっていいですか。何ですか。落としてないらしいっす。回線が、もしえ、そのジャックハンマーみたいに見えてるもの一回落としてもらっていいですか。すいません。やばい、こいつやりやがった、こいつやりやがった、こいつやりやがった。俺たちの分仕返せよ。俺たちの亡骸じゃねえか、あれ。俺たちの死体だ、これ。助けてください。もうやだ、こんな世界。もうこんな世界やだよ。ちょ、ありがとうございます。ありがとうございます。わ、本当に好きだ、本当に好き、あなた方が。なんかあったらいつでも助けに来ますよ、今みたいにね。ありました、ありがとうございます。手遅れだったんですけど。片っぽどうした。てか、なんでジャックハンマー取ってないの。おい、ふざけんなよ。俺たち怒らしたな、俺たち怒らしたな。今までなんか変なことしてきたの V スポだけよ、マジで。出れない家から。おい、あ、わかるわかる。
マイタケ、俺悔しいよ。俺何もできなかった。俺だね、何もできなかった。銃一本に怯えて行動に移せなかった。基本的に。クラメあのボイスにします。俺たちのクラメ。でも使われてないですよ。俺たち。ま、ちょっと使おう。ちょっと使おう。VS4。VS4にしよう。楽しなってきたな。最高のラストが始まったじゃねえか。感情が動いちゃった。ロルとバロラント以外で感情動くと思わなかった。